焚き火についてご説明させていただきます。焚き火はですね、各バーベキューハウス内にあるこちら、バーベキュー用のグリルで、バーベキュー終わった後に、行ってください。で、持ち込みの、焚き火台でもすることができるので、大丈夫です。で、焚き火をする際の注意点なんですけれども、最近は特に乾燥していますので、火事には細心の注意を払って、行ってください。で、この机とかウッドデッキとかですね、当施設の備品などは、焦がさないようにお願いいたします。で、万が一火事になってしまった場合は、備え付けのじょうろや、近くの消火器を使って焦らずに消火活動を行ってください。で、万が一火事になってしまった場合、当施設では責任を負いかねますので、ご了承の方よろしくお願いいたします。火事には気をつけて楽しんで焚き火をやってください。